でしょ？子供たちを成長させるっていうのは大変なことだよね。どっから出てきた？どっからって背後からに決まってるじゃないか。なーに、君のことはいつも見守ってるからね。は？見守ってもらった覚えはねえけど。やだな、いつも白子丸を通して見守っていたよ。おかげで二人の思い出がいっぱいさ。思い出？二人の思い出見る？なんだそれは。ほらほら見てよ。いい笑顔でしょ。そうそう、あとこれ期間限定で配給されたパパイヤ味のドリンク。後味最悪だったよね。おやおや。なんて可愛いんだろうね。おっと、これはね、風呂上がりでご機嫌のグレンがテーブルの足に小指を思い切りぶつけて、飲みかけの牛乳を部屋中にぶちまけた後、涙を流して悶絶している決定的瞬間を捉えた貴重な写真だよ。これはお宝だろう。僕のとっておきのコレクションだよ。あれ。待て、この野郎！ぶっ殺して！